どうぞ。本当に遅くなりましたが、報告しに来ました。本当に国民の皆様、そして八戸市民の、皆様のおかげで、こうして金メダルを取ることができました。本当にありがとうございました。帰ってきてからいろんなところに引っ張りだこで、アメリカまで行ったのも。そうですよね。金メダルを取れたことを、たくさんの方に喜んでいただけるので、それを言わせたかなと思います。思ったよりね。皆さん。はい。本当にここに帰ってきた理由というのはやっぱり本当に市民の皆様の応援があったからこそだと思うので、本当に反対側で市の反対側から夜遅くまで本当朝早くから寝不足になりながら応援してくださったと思うので、本当にありがとうという気持ちを伝えます。ありがとうございます。